だい。真っ白い歯を痛めつけるぞ。それこの虫歯気がつけてやろう。こんなことはどどちんこかやったらさ、自分で自分でやるぞ。あと下の奥とかやってさ、これもさ、よし今度はうがいだ。なんだうがいって、ちょっと待てよお前、うがいってなんだよ。どうだ、自分か。どうだ、ファイスター。よし、ちょっと違った。警察の調査によると、平成元年夏、暴走族による暴走26件、事故1713件。県警は今後もさらに暴走族の取り締まりを強化する方針である。さあ、兄貴は遅いな。そうですね。まあ、他のところもグループに遅れとっちゃうぞ。行ってあげよう。チェース、チェース、チェース、チェース。兄貴、今日どこ流しますか。湘南でかい。湘南行きますか。そうですね。でも兄貴、湘南はメットかぶんねえとマッポがうるせえですよ。しゃらくせえぜ。さすがだぜ。おい、行くぜ。よし、今日信号ぶっちぎるぞ。手ぶっちぎるぜ。おい、早くするわ。ほら、へい、へい、行くぜ。行きますか。よし、よし、よし。お前の願いだ。よし、いいぞ、よし、よし、来た、来た。ラビ始めんど。あれ、いいか、俺の取り調べ厳しいぞ。鬼の金って言われてな。覚悟しときよ。はい。名前は温水洋一です。何？温水です。温水？温水です。ぬくみず？ぬくみずです。変わった名前だな。しょうがないじゃないですか。歳は48です。さすがにこの野郎！この野郎、48だこの野郎！本当ですって、あの、吹けてみますけど、あの、近藤マッチとかと同い年です。マッチとか。本当か。はい。おめえは一体なんで逮捕されたんだ？富士物産社長の殺人容疑です。だったよな。おい、おめえやったんだろ。はい、私がやりました。ダメ。え、ダメ、それすぐ認めちゃダメよ。いや、でも私がやりましたから。でもやったでしょ。私の刑事がもうちょっと責めてからじゃないとダメですよ。いや、でもやったのは事実なんですか。だけどもお前そういう時すぐ、本当凶悪犯だ。おめえはやってねえよ。いくら？やってねえよ。声がちっちゃいんだバカ野郎。やってねえよ。やってねえよ。分かったわ。分かりました。おめえが何だろう。やってねえよ。おい、
だったらよ、おめえな、おめえのアリバイがねえんだよ。そうなんですよね、私がやりました。だから入れって言ってんじゃねえかよ、お前。え？早いんだよ。早いって。すぐ認めちゃダメだろ。でもアリバイがないんですから。俺刑事がいいとこないんだぞ、じゃあお前。はい。ああ刑事が説得して、せめて、俺脅迫がぐーっと来て、初めてやりましたってことだよ、お前。はい、わかりました。嘘をついてんだよ。でも嘘はあんまり好きじゃない。やめてよ、俺やろう。嘘ついてかまねえんだよ。はい、終わりました。いや、おめえ立ったろ。やってねえよ。だったら聞くでよ、おめえ犯行時間のアリバイがねえんだよ。家で酒飲んでたんだよ。え？だったらよ、犯行現場になんでおめえの足跡がベタベタ残ってんだ。そうなんですよね、私がやりました。あ、惜しい惜しい。もうちょっと抵抗してくんないと。醍醐味がないんだよ、お前。はい、しっかりしろ。わかりました。お前殺人犯だろ。はい、殺人犯です。しっかりしろ。わかりました。行くぞ。おい、おめえがやったんだろ。やってねえよ。だったらな、聞くけど、おめえ犯行時間のアリバイがねえんだよ。いや、家で酒飲んでたんだよ。おい、だったらなんで犯行現場にてめえの足跡が皆さん残ってた。同じ似たような靴なんかどこにでもあるだろう。何この野郎さ。あんた間違ってんのか。何言ってんの。ね、まあ、どんぶり下げたらすぐ帰って。はい、客だ、問題になってるよ、もう。前田を。ちょっと誰。ラーメン屋さんですよ。てめえ、この訴えてやる。このてめえ、いけ。ああなんだ、また負けちゃった。ああ負けちゃった。おい、ちょっとこれ花子、漫画貸せ。まだよ、読んでんの。漫画貸せよ、この野郎。今私の番だ。何言ってんだ、貸せって。いやだ。やめなさん。やめなさん。だって貸さないんだもん。読んでんだもん。喧嘩しないの、父さん。父さんも何か言ってやってくださいよ。お前ら兄弟なんだから仲良くしろ。いやだ。ブーって誰に言ってんだ、この野郎。何よ。なんだよ。もうやめなさい。お母さん、僕、妹なんかより弟が欲しいよ。だって弟がいたらさ、キャッチボールとかサッカーとかできるじゃん。私、妹が欲しい。妹とお人形で遊ぶの。嫌だよ、妹なんかより弟が欲しいよ。絶対妹だよ。妹とか弟とか、そんなことお父さんに聞いてごらんなさい。ねえお父さん、僕弟が欲しい。妹がいいよ。もう寝ろ。弟寝ろ。もう寝なさい、もう寝んだから。弟が欲しいな。妹がいいよ。おやすみなさい。余計なこと。弟、妹、子供、もう一人ぐらいいいかな。俺もどら年だからな。子供。ちょっと見るの飲むか。酒でも。暑い。おいしい。
うん。今夜はダメ。もう一人ぐらいいいわよね、子供。いや俺もほら年だし、俺あと金がかかるんだろうにな。あ、私気分変えてみようかな。あーたまだ寝ちゃダメ。気分変えてみたの。あー、頭冷やせお前は。笑うしかねえな。めくるな。